雨にも負けず、宮沢賢治。雨にも負けず、風にも負けず、雪にも夏の暑さにも負けぬ丈夫な体を持ち、欲はなく、決して怒らず、いつも静かに笑っている。一日に玄米四合と、味噌と少しの野菜を食べ、 あらゆることを自分を感情に入れずに、よく見聞きし、そして忘れず、野原の松の林の陰の小さなかやぶきの小屋にいて、東に病気の子供あれば行って看病してやり、西に疲れた母あれば行ってその稲の束を追い、南に 死にそうな人あれば、言って、怖がらなくていい、と言い、北に、喧嘩や訴訟があれば、つまらないからやめろ、と言い、日照りの時は涙を流し、寒さの夏はおろおろ歩き、みんなに、テクノボーと呼ばれ、褒められもせず、苦にもされず、そういうものに私はなりたい。 南に死にそうな人あれば言って怖がらなくていいと言い。北に喧嘩や訴訟があれば。つまらないからやめろ